物語の中では様々なキャラクターが登場するものです。社長や女医、忍者見習いもいればフリーター、たくさんのキャラクターがヒーローとなり、物語の欠かせない人物となってきました。大体のキャラクターは物語が進む中でどんな人物なのか、何があったのか、最終的にどうなったのかが語られるわけなんですが、そんな状況をはねのけ、未だにお前何なんだというキャラクターが存在します。ということで今回はお前何者なんだを勝手に考察していきたいと思います。皆様ごきげんよう、カフです。絶賛放送中、仮面ライダーギーツは佳境に入り、ついにギーツ最終フォームの一歩手前まで登場してきましたね。さらにキングオージャーでは追加戦士スパイダークモノスことジェラミー・ブラシエリも登場し、さらに盛り上がりを見せているところです。たくさんのキャラクターが姿を見せ、素性が明らかとなる中で、特撮好きの皆様やドンブラザーズが好きという皆様は、誰しもが思っているゴシキダカイトことマスターとは一体何だったのかということで、ドンブラザーズ本編の中から彼の行いを見つつ、今回は一体誰だったのか何だったのかを考えていきたいと思います。人間世界ではコミュニケーションという言葉があるように、様々な人と出会い、個人を知ってもらい、好きになってもらうということがほとんどなわけです。まあ嫌いになることもありますが、ドンブラザーズの世界でも縁ができたというセリフがあったように、桃井太郎を主体に4人のお供、1人の後継者、3人の好敵手と関係を深めたわけです。しかし一面を除いては、そう、マスターですね。彼の素性を知る者はおらず、直接聞いてもトゥルーヒーローだということだけ。現実世界ではこのような人のことを中二病だとか痛いやつって言うんですよね。ではマスターの正体とは一体何なのか、一言で結論を言ってしまいましょう。やばいやつ。明確な回答もしないカイトだけにね、謎だらけの人物であることから、やばいやつということで近寄るべからずという答えでは皆様のご期待に沿わないかもしれませんので、真面目に考えてみました。仮説としては3つほどありますので話していきたいと思います。異例のじゃんけんで最終回完結という伝説の神様、世界を作り世界を壊すことしかできない神様ですが、カイトとの勝負により改心し、今まで作った世界一つ一つ大切にしていくよというセリフを残しました。その第1号となる世界線がドンブラザーズの世界線だった。何でも知っていることやポイントを使った希望の実現、太郎の蘇生など世界を作った本人だからこそできたことではないかと考えています。ただしトゥルーヒーローというのが引っかかる点ではあるんですよね。だってもともとヒーローじゃないし、今後もヒーローとして活躍するのかって言われると、そんな感じもしないんですよね。皆様ご存知、初代スーパー戦隊秘密戦隊ゴレンジャーのセンターですよね。47のスーパー戦隊の歴史を作った全ての先駆者と言ってもいい人物だと思います。何よりマスターの言葉を思い出してください。俺はヒーローとして生まれ、ヒーローとして戦い、ヒーローであり続けるもの、ただものではない、トゥルーヒーロー。この言葉たちが赤レンジャーそのものではないかと思うんですよね。初代スーパー戦隊だからこそ、後輩であるドンブラザーズに力を貸し、時には中立の立場でノートにも力を貸すなどの行動をしていたのではないかと考えられます。しかし赤レンジャー説を正とする場合、疑問も残るのも事実。それは何なのか。ドンブラザーズの世界ではゴシキダカイトの名乗り、ゼンカイザーブラックであること。これについては2つほど理由を考えたので述べていきたいと思います。1つはゴレンジャーの力がアバタローギアに閉じ込められてしまっているから。ゼンカイザーを除き44戦隊分の力はアバタローギアに封印されており、ひと月に吸収されてしまっていた。それを全て回収するためにドンブラザーズに協力していたと考えられるんじゃないかなと思います。2つ目はゴレンジャーの初回を思い出してみてください。海城剛が着ていた服、そう、白と黒なんですよね。またゼンカイザーと歴代レッドの共闘の際に、お前赤じゃないのかというセリフがあり、おそらく赤ではない理由や白を体験してみようという好奇心から、ゼンカイザーブラックとしてカイトと偽り行動していたと考えると、ちょっと面白いんじゃないですかね。ということで赤レンジャー説でした。
周年記念では本編などでたびたび登場していたキャラクター。30周年の冒険者から始まり、35周年豪快者、40周年獣王者と登場していました。45周年であるゼンカイジャーにも当然登場するものと考えていましたが、ツイッターだけに登場し、あれ?と思った方も少なくないはず。そんなアカレットですが、私の中では最も有力な候補と考えています。まず一つ目の理由ですが、彼の能力にあります。アカレットは他の戦隊に変身できるほか、武器や能力を使うこともできるという点。この点を加味すれば、カイトに擬態することも変身することも武器を使うことも辻褄が合うんですよね。そして2点目、ゼンカイザーブラックの姿に注目しました。前作のカラフルなゼンカイザーを踏襲した見た目ではあるんですが、そこからすでに匂わせていたと言ってもいいのではないかと考えています。なぜか、それはバックルの V の文字ですね。見た目そのものはゴレンジャーに似ているものの、バックルの部分にはアカレットが必ずつけている V の文字があったり、アカレットのバックルもローマ数字を用いていることから、ワンチャンあるんじゃないかなと思いました。そして3つ目、これはアカレンジャーの際にも言った通り、彼もトゥルーヒーローとなり得る人物だから。アカレットについて詳しいことが語られていないということも今回のキャラと類似していますし、おそらくゴレンジャーよりも前に誕生しているスーパー戦隊と考えてもあながち間違いではないキャラクターであることから、かなり昔からヒーローであり、今もなおヒーローとしてあり続け、後輩スーパー戦隊の中でもヒーローであると考えたらかなり自然なんですよね。ただ記念作品であるゼンカイジャーで登場せず、46番目のドンブラザーズで正体を隠しながら出るというのは正直疑問なんですけどね。ということで、マスターの正体について考えてみました。やばいやつから1点、私の考察ではアカレット説、信じるも信じないも皆様次第です。本題であるマスターで今回の話は終わりと思いきや、もう1名話しておきたい人物をピックアップしました。それが現在放送中、仮面ライダーギーツにて登場するつむりです。デザイアグランプリのナビゲーターとして本作ヒロインの一人であるつむり、そんな彼女の何を話すのか考えるのかということですが、もう皆様も薄々気づいている通り、彼女は創世の女神となるのかという点についてです。おそらくギーツ最終回に向けて話は語られていくと思いますが、現在分かっていることからちょっと先に予想してみたいなと思います。デザイアグランプリからデザイアロワイヤルと、ゲームの内容も変わりグランドエンドを迎えようとしている仮面ライダーギーツの世界。そんな中で一度退場した浮世絵エースやニラミ、ハレルヤ、ウィンを蘇らせた描写がありましたが、あれはツムリの願いによるものだと考えられます。そもそも創世の女神はデザシーンの叶えたい世界を思いのままに形にできるすげえ存在。願えば叶えられるという力がツムリにもあるとすれば、エースを蘇らせることも容易なはず。しかし現時点では女神の力を認識しておらず、これから認識し、次の世界線では創世の女神になるのではというのが、まあ妥当な考え方かなっていうところですね。正直語られてませんし、何の根拠もありません。でも直感的にそう思えたのでお話ししていきたいと思います。まずはやはり前任者の三つ目と同じナビゲーターであるということ。三つ目も当初は特に疑うこともせず、ナビゲーターとして仮面ライダーのサポートをこなしておりました。しかし創世の女神の存在やライダーとなった人間の死を目の当たりにし、このゲームの意義を見失ってしまった。その中で初代エースを未来人との間に身ごもり、エースを守るために行動していたものの、自身が創世の女神となることをスエルから強要された際に、エースはデザグラに関係を持たないよう自身を忘れることを言い残し去っていったのではないかと考えられます。ゲームの意義まで見失っているという点は、現在で語られているツムリも同じ状況。このままいけばツムリも三つ目と同じようなルートをたどってしまう。しかし浮世エースらの行動によりデザグラ運営の消滅、創世の女神も消滅するのではという予想です。ではなぜツムリが退場するのかという点ですが、一体どういうことなのか。一つ目に着目したのは服装についてです。三つ目の時には真っ白な衣装であったものの、ツムリになると黒と白の服装になりました。これは
純白だった気持ちや思いがだんだん闇に染まっているよというメッセージではないでしょうか。もし次の世界戦でデザイアグランプリがあったとしたら、真っ黒な衣装になっているかもしれないと思うのは私だけですかね。そしてもう一つ、オープニングでのワンシーン、ツムリがエースにマグナムシューターを向けているということですね。一見ツムリがエースをというふうに見えますが、逆を捉えれば私を退場させてデザイアグランプリを終わらせなさいというメッセージにも捉えられなくないかなというふうに思います。こうした点からエースが最終的にツムリへとどめを刺し、デザイアグランプリが消滅した世界が出来上がるというのはおそらくないでしょう。いやだってエースは創世の女神となっている三つ目を救うために現在行動してますし、もしツムリも同じ状況になり得るのであれば助けるんじゃないかなって思うんですよね。お姉ちゃんだし。じゃあどうなるのか。危機的状況に陥った仮面ライダーたちを救う、いわばエースのピンチに割り入って01でいうイズのような形で退場するのではというのがこの説です。多くは語りません。エースが三つ目もツムリも助け、自身が創造する側に立つ、もしくはスエルを倒し最後の願いとして叶えるということですね。そうすればケイワもネオンの願いも叶えられるっていうような綺麗な終わり方かなって勝手に思いましたね。以上です。最後ら辺はね、もうしっちゃかめっちゃかな感じもしますけれども、そんな終わり方もあったらいいねという感じではありますよね。結局登場キャラクターというのは必ずと言っていいほど目的や素性は明かされるものだから、マスターもつむりもきっと綺麗に語られることでしょう。まあそう期待しておいて今日の動画は終わりたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。マスターの正体について皆さんのご意見もコメントにお寄せください。つむりは可愛いのでバッドエンドにならないようにコメントで呼びかけましょう。今回の動画もあくまで私の意見想像ですので、批判ではなく私ならこう考えるよというコメントをお待ちしております。また評価いただいた方は高評価チャンネル登録もよろしくお願いいたします。ではごきげんよう。